4番線は各駅停車渋谷駅です。号車内は足元にご注意ください。福祉線内ご用のは続きまいります。直通電車をご利用ください。まもなく4番線に各駅停車渋谷駅があります。中目黒でございます。日比谷線9号和光市駅です。ホームドアから離れてお待ちください。
道路上別前駅4番手は各駅の渋谷駅です4番途中停車駅は渋谷、平